ケイチです。今日はね、今日のムービーはこの水風船を使ってひたすらただ僕が浴び続けるっていうムービーです。ということで、やっていこうと思います。マジかこれ。マジか。これ簡単に回れるよ。名前言っちゃったよ。ちょっと待って。ちょっと今顔に当たってめちゃくちゃ痛かったんで、ちょっと仮面取って顔がちょっとなしにしまいます。すっげえ痛いし、正直。これからね、今投げるだけでつまんないんで、ちょっと体のどこの部分に当たるのが一番痛いのかちょっと検証していこうと思うんで、よろしくお願いします。ちょっと待った。いいけど、かも。ちょっと今、コントロールして危ないんで、今、コントロール狙ってたんですけど、なんか、もうやばいんで、もう前に行きます。はい。横で。他の話じゃない。検証結果と申していいですかね。ちょっとこれは結果として水風船そんなにあるんですけど、くっそ痛いんで、夏でこれ涼しくなるし楽しいと思うんですけど、気をつけて、皆さんもやってみてはいかがでしょうか。今日は以上です。ありがとうございました。